日本人はお風呂が大好き。昔はどの町にも銭湯がありました。高い煙突、あふれるお湯、そして富士山のペンキ絵。そんな銭湯にあなたも旅をしてみてはいかがですか。まだ間に合う昭和の旅へ、銭湯物語。今日の銭湯は鎌倉市材木座にあります清水湯さんです。立派な千鳥ハーフが迎えてくれます。今も昔ながらの宮造りが残る銭湯です。それでは中に入ってみましょう。下足入れの錠前はおしどりです。斜めの木札が素敵ですね。清水湯さんは今も万代です。嬉しいですね。天井も味がありますね。あ、柱時計だ。嬉しい。この場所で長い歴史を見続けてきたんでしょうね。こちらは女湯の脱衣所です。綺麗にしてますね。海が近いので海水浴のお客さんも多いそうです。六角形の花壇に真ん中にある浴槽、素敵ですね。定番のケロリン桶、この積み方が素晴らしいんですよね。浴槽が手前まで伸びている理由は、脱衣所のお客さんが浴室に入ってすぐにお風呂に浸かれるからだそうです。タイル絵のモチーフは鯉と金魚。お客様が鯉という縁起を担いでいるんですよ。商船の署名がありますね。石川県の九谷焼です。こちらは男湯の脱衣所です。大きな鏡は創業当時のままですよ。ロッカーの錠前はおしどりと、それから松竹もあります。それでは男湯の浴室を見てみましょう。丸い鏡が素敵ですね。優しい光が差してます。清水湯さんは創業61年、現在は2代目のおかみさんたちが営んでおります。 JR 鎌倉駅から歩いて15分ほど、水道道という交差点の近くにあります。さあ、あなたも銭湯に行ってみよう。